こんにちは、佐々木です。本日はメルカリ質問です。増税後のメルカリ落札手数料は変更されますか？というテーマについてお伝えします。それでは早速いってみましょう。はい、この動画ですね、メルカリの、落札手数料、これですね、増税後変更になったかどうかね、ぜひね、紹介させていただきます。はい、こちらですね。はい、こちら見ていただきますとですね、メルカリの落札手数料ですね、見ていただくとわかるんですが、変更ですね。これは一切ありません。はい。で、こちらの方はね、特にですね、詳しい詳細等は特にないですね。変更等はありませんね。なので、ぜひね、安心していただければね、いいかと思います。はい。ただしですね、メルカリの方はですね、結構ですね、やっぱり出品の際ですね、転売に対してかなりのですね、アカウント削除が厳しくなってますので、ぜひね、注意していただければね、いいかと思います。はい。はい、LINE 登録お願いします。LINE 登録していただきますと、30分無料コンサル、10万円稼げるマル秘マニュアル、クレジットします、ニックネームかスタンプをお願いします。あと、YouTube から質問一切受け付けてません。LINE と登録後によろしくお願いします。本日は最後見ていただきありがとうございます。番組登録お待ちします。よろしくお願いします。ありがとうございました。